よいしょ、ただいま戻りました。今日はタチウオ釣れましたので、これからさばいていきます。でまたですね、さばき方のわからない魚を釣ってしまったので、 YouTube で勉強してからすぐさばきたいと思います。で今日は1匹しかいないので、刺身にして冷やして、その間にお風呂入って乾杯ということですね。では早速さばいていきましょう。68センチ。よし、じゃあまずは鱗を取っていきます。鱗あんのかな、途中は。あ、まず YouTube 見なきゃ。さばき方がわからない。噛んでいく？いや、噛んでいた方がいい。ちゃんとやった方がいいんですよ。よし、OK。 なんか中骨取ってなかったから中骨はないのかな。じゃあ、さばいてきまーすと。ちょっと水の音がうるさいかもしれませんが、ご了承ください。なんか表面、なんか、うろこ取りで描いたら表面が削れちゃったな。いいのかな？ちょっともう一回見ます。なんかおかしい。タチウオは中骨がないのと鱗もない。入っちゃったよ、さっき。ちゃんと見ればよかった。頭を落として内臓を取って三枚に戻すとだけでいい。まな板噛み取っちゃう。噛み取りしちゃうか。頭を落として内臓を綺麗の後ろから包丁を頭を落とすと。で、頭を引っ張る。ポケットの穴がないな。ポケットの穴はどこか。ポケットの穴はどこだ。ここら辺かな。落とします。落として半分にします。半分にして、ライオン殺し。なんかね、斜めに入ってるんですよ。ああ、ほんとだ。これはね、ちょっとやっぱり肉いっぱい取りたいんで、ちゃんと3枚で殺しましょう。だな。よし、大名でいっちゃうか。難しくね。ああ、どうしよう。どうすればいいんだ、これは。汚いな。どうしようかな。難しい。むずいな。むず。これはむずいな。うわ、汚い刺身になっちゃうな。
っちゃった。この骨、中骨あるんじゃねえの、もしかして。なんだこりゃ。あー、もったいないことしちゃった。タチウオって難しいね。下にほらヒレがないからね、なかなか難しいな。背中側から、お、めっちゃうまくいったかも。うん、めっちゃうまくいったじゃん。次こっちだね。問題は腹側。削れちゃったけど、ああここちょっと削れちゃったけど、いいんじゃない？もうちょっと削れちゃったな。もうちょっと失敗だ。一回失敗するとわかるね。どうでしょう。あ、素直に3枚おろししとけばよかった。さあこれを直します。1回目のやつ、直しようがあんのかな。これね、直しようがないような気がするんだけど、次はこんな感じでね、できますか、多分。これが成功したやつ、綺麗で、結構綺麗。でこれが失敗した残骸。でこっちが身ね。失敗した身、失敗した身、綺麗な方、綺麗な方。はい。じゃあ刺身を切って持ってして、ホワイトボードを。よし、できた。あー、疲れた。